で、あとこちらちょっとしたゴムがついてるんですが、これが何かと言いますと、ニコンはですね AC アダプターをここに突っ込むことができます。AC アダプター、要はですねこれが実は D600 のその AC ケーブルなんですけど、こっから先はね普通のコードがあって、このぐらいのボックスの AC アダプター元がついて、そこからコンセントが伸びてるっていう仕組みになってて、2種類結局先端だけね取り替えられるようになってるんですけど、これをこのタイプのものに買い替えるだけで AC アダプターでの駆動が可能になるということなんですね。でそれのこうケーブルをこっち側に逃がすためのこのゴムで、これここで締めてもケーブルがここから逃げてくるっていうことになってます。で一応ねきっちりとここは締めておかないと、まあ、防塵防滴仕様のカメラではないんですけど、一応ここはチェックしてねちゃんと締めていって、ホコリとかの防止をしていただきたいと思います。で反対側、こちら側はほぼ以上ですので、上に行きます。で上は先ほど言ったように D600、とは違いですね、ここにサブモニターがありませんので、本当にシュッとした余分なものがもう削ぎ落とされたようなデザインになってるんですが、こちらが電源のオンオフとレリーズシャッター、こちらが露出補正プラスマイナスになるので、押しながらダイヤルでプラスマイナスの露出補正がをすることができますですね。であとは動画の録画ボタンと、こちらのレバーがライブビューということになるので、これを1回することによってここにライブビューのモニターがですね映ることになります。押しながらダイヤルでプラスマイナスとかですね、はい、こんな形でできます。でライブビューを押すと、まあこんな形で、今ちょっとレンズがついちゃった、こんな形ですね、はい、こんなレスポンスで切り替えてくれます。ここはまあコマンドダイヤルなんですが、D600 とかですね他の機種 D700、D7000 番台もそうだと思うんですが、こちらとこっち、前とですね後ろにコマンドダイヤルがあるんです。サブダイヤルとメインダイヤルという形であるので、露出補正の絞りとかですね、そういう切り替え方ができるんですが、これは一切のダイヤルを一つで賄ってますので、基本的には露出補正は押しながらで、絞り優先の場合は絞りのみ、シャッター優先の場合はシャッターのみ、そんな使い方になってきます。あとは写真をね、タッチパネルになってるんであんま使うことないんですけど、写真を送ったりなんかも機能的にやれるようです。こちらの設定でできるようですね。であとはこちらがマイクで、フラッシュで、ホットシュ、あとこちらですね、これ大事な話なんですけど、ここが、そのシーンダイヤル、モードを切り替えるダイヤルになるので、ここの白いポッチに合わせることでそのモードを選ぶと。ここでちょっと私もねあんまり詳しくないので適当なことは言えないんですが、エフェクトを選ぶとですね、ここにローキナイトビジョンとかですね、これがビビットの、VI だと思うんですけど、またポップフォトイラスト、トイカメラ風ミニチュア効果、セレクトカラーシルエット、あとは背景ローキーですね。でこのセレクトカラーっていうのは、まあ、1色を選んでその1色だけを写真に写す、あとは白黒撮影にするというようなもんなんですが、よくあるのは口紅の赤いモデルさんとかを白黒で撮影して口紅の赤だけを浮き立たせてるね、カラー1色で出すというようなやり方をします。あとはこのシーンモード、シーンモードというのはよくあるカメラのですねここのダイヤルについてるポートレートだったり風景撮影だったり、コンパクトデジカメにもついてるんですけど、マクロの時に使うものであったり、使い方のシーンに応じて設定に合わせたホワイトバランスというのを全て決めてくれるという機能になってますね。あまり最初の頃はいろんなことをせず、このオートかプログラムオートで、十分かなと思います。はい、ここにスピーカーですね。でちょっと見づらいですが、ここにこんな話がどっかで出てたのでお話ししますけども、ここにちょっと変なマークあるの分かります？丸に線、センサーの面です。ここの延長上、これの延長上にセンサーがあるんで、ここから、撮影したいここまでの距離が30センチ以上ないとこのレンズは撮影できないよっていうのが何でしたっけ、その最低撮影距離というものになります。
ちょっと話がねどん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 横にそれていってしまうんで、どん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 戻していきたいと思うんですが、はい、ここが、真後ろになります。これがですね、さっきこれが蓋で、電池がこれが中に入ってますけども、バッテリーですね、 ENEL14A というバッテリーパックになります。であとはここに情報が、シリアル番号との情報があって、これが、三脚穴ですね。はい、後ろはこんな感じで、ここがね本当に薄いなと思うんですけど、こう指がねぐっとここに入るので、つかみやすくていいかなと、力が入りやすくてね、ホールド感があっていいかなと思います。でいよいよこちらの後ろ、こちらに入っていきましょう。これがですね、ここが、赤外線の、リモコンでピッとやった時の受信口となります。でこちらにもね、これも受信口なので、まあ向こうから行った時はここが受信して、後ろからやる時はここで受信します。ここが液晶なんですが、この動きを見ていただきたいと思いますね。真後ろに開いたら下、戻す、上で、反対側、反対側になると自分撮りも可能ということになりますね。ライブビューにするとこんな感じ、はい、こんな感じになります。ただメニューボタン、メニューボタンは全ての設定をやるんですが、これがねちょっと私面白かったんですよ。段差が全然あるんで、こっちちょっとボケちゃってますけど、ここのメニューからまずいきますね。オートフォーカスのメニューから見てっていただくと分かるんですけど、 D600 が A7 番まであるに対して、5500は4番までしかない。で B のモードっていうのが露出なんですけど、露出のモードっていうのが、これ露出の設定っていうのがもう2つしかないと、 D5500 は。で D600 は5まであると。で D5500 の方はですね、こちらの A ロックタイマーっていうのが4番まであるんですが、こちらの C っていうのがここまで、 C5 番まで。 D の方が、 D600 は13まであるに対して5までしかないと。 E に関しても E が2番までしかないと。でなんでこの下がないかというと、こちら動画なんですね。動画の設定はですね、一旦こちらに出ていただいて、この撮影メニューの中にありました。でこんな感じで全部設定ができるという、完全独立しているということですね。まあ、メニューが若干変わってるということをちょっとお伝えしたかったのと、設定できる項目もかなり限られているということですので、初めからねもう D5500 とか3000を目指す方はいいんですが、ちょっとねこう上位機種と同時に使っていこうなんていう方はちょっと注意された方がいいかなと思っております。すいませんね、どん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 長くなってってしまうんですが、メニューの辺はこの辺にして、こちらがですね、アイカップになります。アイカップはこれが外れて、D600 につけてあるですね、こちらの、動画にもしましたけども、丸型のこういったものも取り付けることが可能ですって、ただし致命的な欠陥があります。それをちょっと見ていただきますけども、よいしょ。はい、つけます。どこもしてません。何も押してません。実はですね、ここにアイセンサーがついてるんですね。まあ、あのサブディスプレイにここに映るものが映してる状態で、これがあると消えるようになってます。まあ、覗いてる時はもちろん消えるんですけど、そういうものになってるんですけど、これつけてしまうとそれが常時働いてしまって、ここに物が映らなくなってしまうので、なので丸型のファインダーとか、ちょっと大型のねこういうものを、アイカップみたいのをつける方はちょっとご注意いただければと思います。あとは視度調整がここにありまして、あ、こちらインフォボタン、AEAF ロックボタン、あとは再生ボタンの、ここがインフォボタンの、十字キーと OK ボタン、あとはプラスマイナスと、メニューの時のこれがハテナマークなので、メニューで何なんだこれはという時に、例えば縦位置回転とは何かという時に、ここの一番下のボタンを押すと説明が出てくると。でもう一回押すと消えると、そういったボタンですね。あとはプラスマイナスで再生画面のこうアップとか、引いた画像を確認することができるということですね。でこれがですね、ちょっと私が先ほどささっと撮影してきたものなんですが、これをですね押すと、まあこんな風にアップになります。そしてここのコマンドダイヤルでこういう風に送
ることができるので結構便利ですよね。で、あとは先ほど言ったアップにして戻りたいときは OK ボタンで戻ると。で、ちょっと顔のピントを確認したいんであればこういう形でアップアップとに確認して、あ、ピント合ってるなと思ったら OK ボタンで戻るなんていうことができますね。はい、こんな感じでタッチパネルの操作も可能になってます。で、私の場合は操作は全部ボタンでやりたいのでメニューなんかの時にここ動かないですけど、こういうのも全部タッチパネルオンにすると設定できるようになってますので、その辺も使い勝手はいいですね。タッチ効かないですよね。メニューの設定からセットアップメニューの中にタッチ操作というのがあるので、これを再生時のみ有効っていうのがさっきみたいに写真を見てる時に動くことができるんですけど、これを全部有効で有効にしてしまうとですね、こんな感じですね。で、こんな感じでね、タッチパネルで撮影することができます。このファインダー覗かないで撮影する人なんかは非常に便利かなと思います。切れてますけども